下条智之は、地方競馬の佐賀競馬場、真島玄徳級車所属の元騎手である。勝負服の柄は、同期、袖赤、緑菱山型一文字。佐賀県出身。身長166センチメートル、体重50キログラム、血液型大型。1997年3月31日付で、地方競馬騎士免許を取得。 同年4月12日第1回佐賀競馬1日目第7競争ラ計4歳以上 C1C2 条件戦富士見差で初起乗同年4月13日第1回佐賀競馬2日目第9競争知らぬ秘書をシリウスファイターで優勝し初勝利同年9月23日第12回全日本新人王相派戦優勝1998年 ナーグランプリ優秀新人騎手賞受賞。同年地方競馬通算100勝達成。1999年1月31日、マカオジョッキークラブがタイパ競馬場で行った第7回マカオ見習い騎手招待競争の日本代表として、中央競馬の古川吉洋騎手と共に出場。同日第6競争のマカオ見習い騎手招待ボールでワンダージェネラルに帰場し、 海外競馬初騎乗。同年3月27日、第2回阪神競馬1日目第7競争4歳500万、下で藤野大王に騎乗し、中央競馬初騎乗。2005年地方競馬通算500勝達成。2007年高知競馬場で実施された、セカンドジェネレーション騎手招待競争に、優勝2008年地方競馬通算700勝、達成。 2010年1月31日付で、機種廃業が発表された。地方通算成績は6,650,774勝2着784回、3着789回、勝率11.6%、連帯率23.4%である。中央競馬通算は11戦0勝である。ありがとうございます。